まず1番、運動神経が良くなるキッズクラス。これは2歳から6歳までの子どもたち、運動神経良くなりたいなっていう子どもたちに向けて作っているグループレッスンのクラスです。基本的には今東京工房しかないんですけども、夕方の3時15時台から始まって、たった30分間ですけども、その間にグイグイグングン運動神経良くなります。例えば投げることにも非常に力を入れてまして、だいたい24キロ25キロぐらいの球速から子どもたちが投げ始めて、2歳だ3歳ぐらいだか、その辺ですね、その辺から投げ始めた子どもが6歳に、幼稚園をもうそろそろ、卒園ですよとかね、次小学校ですよっていう子どもたちはですね、60キロ台、65キロ、早い子で67、70キロ台を出す子どもも出てきます。毎年のようにおそらく13キロから14キロぐらいのスピードアップをしながら、そして小学校1年生を迎えてもらうと。これは非常にレベルの高い子ども、投げること、打つこと、走ることになってというのはこのキッズクラスです。Yeah.